ポジティブチャンネル始めるよ。レッツゴー、どうも、おもちでーす。おはよう、おもち。久しぶりのおもちチャンネルでーす。さあ、今日はですね、おもちちゃんの新居をご紹介したいと思います。今、おもちちゃんはですね、寝起きでご飯をむさぼってますね。はい。大きくなったでしょ？かわいい。新しいお家に引っ越しました。これですね、女の子なんでピンクにしましたね。ピンクの3階建てです。ほら、前あのね、なんかアーチっぽくやってたんですけど、こんな感じで3段ですね。まあ、ピンクで女の子らしいでしょう。私はピンク好きなんでこういう人ですけど、あの前回のやつですね、この床こういう穴がなかったんですよ。で、穴がないことで、このツルツルの床で、結構ね、あの、1日あって1日300粒ぐらい糞をするので、結構ね、それ、この体重がお餅増えてきて、結構潰しちゃってたんですよね、糞をね。普段はコロコロしてて、固めではあるんですけど、ほんと出したての糞は、出したての糞はですね、割と柔らかいから踏むとすぐね、あの柔らかく潰れちゃうんですね。なのでちょっとね、床が汚くなってたから、どうにかなんか改良、いや、もう買い直しちゃえばよくないってなって、こういう床のものに買い替えました。でね、やっぱね、こうやってちょっとごめんなさいね、ご食事の中の方、こうやってこれ今ちょっと出ちゃってるけど、こうやってね、草とかもね、こうやって落ちて、まあその面はすごく改善されました。ただ一つ言うことがあると、一応ここにね、三角コーナー、トイレ作ってるんですね。で、前の時はこういう床がツルツルだったからかわかんないですけど、割とここでずっとトイレをやってたんです。で、チンチャーの特性で言うと、あまりそのトイレ覚えないらしいんです。だけど前のやつはここでやってたんですが、逆にここの床が空いたことによって、今、いろんなとこでするようになっちゃったんですね。なので、でもまあいいかなとは思ってますけど、ただね、やっぱね、どこでもかしこもするようになったことによって、結構尻尾とかね、体のおけけにね、ついちゃって、ちょっとね、おもちちゃん、匂いがするようになっちゃいました。これをそれ、砂火をね、毎日して、なんとか、極力、匂いを飛ばせるようにしてます。ただ寝起きなんでね、こうやって。あー、ちょっと近い。おもちちゃん近いですよ。好奇心旺盛ですね。近い。あ、出てきた。でね、この、何ですか、回し車つけましたね。もう夜中とかガンガン回しますよ。はい。すごい活発な女の子に、おてんば娘になってきてますね。でね、これでね、砂浴びさせてたんですけど、なんせね、結構体がね、大きくなったもんで、回転がね、しづらくなったので、100均でね、このサイズに買い替えました。比較するとね、ここに出てきてるで、ちょっと待ってくれ。まあ、こんな感じ、割とね、大きいですね。これ100均で2、300円の、安い瓶なんですけど、結構ね、瓶で安定感というかあります。これを使ってますね。なのでおもちちゃんごめんね、これはまあ普段のお遊び用で入れてます。キャー、元気、ちょっと逃走しちゃった、ちょっと待ってくれ、おもちちゃん逃げないで、ちょっと待ってくれ、捕まえちゃうよ逃走しちゃったの、こっち初めてだね。こっち荷物いっぱいあるから捕まえるぞ逃走したおもちゃんですね。すごい目が覚めて活発です。もう見てください、この手が可愛いです。ほら、ね、夕方起きるとすっごいね、消化しまくったのか、7時から7、8、9にこの2時間黄金タイムでめちゃくちゃ糞します。あ、お行儀悪いおもち足びっくりしたすぐ逃走するの、お元気でしょね、ダメでしょよ、ちょっとじっとしたいと思います。はい、目、あ、ダメ、後で部屋んぽするよ、後で部屋んぽ、
はい、じゃこんな感じでですね、おもちは元気に育っております。この時間はもう追いかけっこ大好きね。だいたいおやつのこの音、このね開く音にめちゃくちゃ反応して寄ってくれるんで、まあ逃走した場合はこの音でおいでって言って来らせて捕獲します。でこのね隙間大好き、この隙間、こういう隙間とか大好物ね。ちょっとおやつの音してるからね、はい、もうすごいこうやっておやつ見ると体もこれね、やっぱ前と違ってもうこの何も補強しなくても脱走することがないこの棒の間なんで、それはいいですね。楽しくおやつ食べてる間じっとしてます、背中向きますね、いないでっていう感じですけど、はい、こんな感じでお餅しっかりと成長しております。まあ、新居もすごく気に入ってるみたいで、やっぱね前は2段で結構じっとしてる時間多かったけど、まあここぴょんぴょんぴょんぽんで、ここ三角コーナー作ったりとか上とかでめちゃくちゃ往復して、でここを走って回して楽しんでますね。いやでもこれはすごくいいです、本当にお餅にとってもね快適だと思います。まあ、問題あるとしたらもうあのおしっこだけまあそこのトイレはね全く意味ないですよね。はい、ということでですね、今回はお餅の Vlog、もちログですね、もちログでした。またね、こらこらこら後で平安歩しようね。じゃあまたね、おもちチャンネル見てね、バイバイ、閉めるよ、もちご飯食べて。